もう相撲界大変だな、野球賭博で。もう公益法人なんか返上しちゃえなんてな、そんな気にもなってくるけどよ。しかしよ、実際によ、やっぱり見たらよ、でけえな相撲取りっつのが。この間も東京行ったらよ、前をさ、相撲取りが歩いてでけえのよ、2人でよ。なんかでけえなと思っての、ちょっと変だなと思ったらよ、それはよ、相撲取りじゃなかったんだよ。何かというと、それは野球賭博に対して柳生賭博まあそんなことでよ、早く解決してクリーンな相撲を目指そうで、国技だからな。まだ